カチャンネルの動画ショー。はい、こんにちは、タカチャンネルです。今回は仮面ライダービルドのね、最終回見た感想を言いたいと思います。エボルトとのね、最終決戦がね、すごくね、迫力のあるバトルシーンでね、熱くなりましたね。スカイウォールでのね、惨劇から救いましたけども、スカイウォールのない世界を新しく作り出して、キリュウセントだけがスカイウォールの記憶がある状態で、それ以外の人類は全部スカイウォールのことを忘れてしまっている世界っていうのが生まれてしまって、と思いきやね、でもキリュウセントだけじゃなかったんですよ。そのスカイウォールでのね、記憶を持った人物は、あの、バンジョーだ。バンジョー、リュウガがね、スカイウォールでの記憶をね、戦ってた記憶を残したまま生きててくれたんですよね。そこがね、感動しました。オープニングでのね、わちゃわちゃとしたね、ギャグ的なね、やりとりも全部伏線だったってことがね、判明して、すごくね、面白かったです。そういった面でね、ビルドの株はね、すごい上がりましたね。最終回で一気に跳ね上がりました。新番組、仮面ライダージオウに期待したいところですね。ジオウはね、なんとね、仮面ライダーってね、顔にね、書いてあるんですよね。すごいね、わかりやすい。ライダーですよね。本当にね。面白いですよね。で、平成20作品記念。しかも、石ノ森章太郎先生の生誕80周年記念。っていうこともあって、平成最後のライダーってこともあって、もうアニバーサリーな仮面ライダーなんですよね。クーガからビルドまでの平成19作品のライダーの力を使って戦うことができるんですよね。まあ、ディケイドとは似てますが、ディケイドは、そのまま、ベルト以外は全部そのままホームチェンジするだけなんですけど、ジオウは違うんですよ。ジオウはね、顔にね、その仮面ライダーって書いてあるのが通常フォームなんですが、ビルドの、だったらビルドって顔に書いてあるんですよ。カタカナで。ビルド。そこがね、もうほんと面白いですよね。ちょっと見た目ダサいかなと思ったんですが、やっぱりね、愛着が湧いてくる見た目ですよね。そういうわけでね、はい。応援していきたいと思います。ぜひ応援していきましょう。続きましてね。はい。はい。いきます。せーの。はい。というわけで、マスカーワールド5。こちらをね、開けていきたいと思います。こちらね、最近マスカーワールドのね、新作が出てくれないんですが、一体どうなってんですか、バンダイさん。お願いしますよ。早く。次のラインナップ発表してくださいよ。というわけで、じゃん、仮面ライダーダブル基本3フォームとラビタンスパークリングですね。はい、そしてクローズ、そしてオーズですね。はい、というわけです。はい、ではサクッと開けていきましょう。いやー、早くね、バンダイさんにはね、発表していただきたい。そのマスカーワールド第6弾発表していただきたいです。ジオウが参戦するんでしょうかね。あれも出てない、これも出てないってね、なんか頭の中でね、もういっぱい出てきちゃいますね。そのマスカーワールド系はね、出てないのばっかりなんでね。いきます、せーの。はい、じゃーん、並べました。さあ、いいですね、こう壮観ですね。本当にね、マスカーワールドはね、本当ね、非常に精密なね、リアルなフィギュアなんで、本当気に入ってます。いやー、いいですね。まずね、仮面ライダーダブルサイクロンジョーカーですね。はい。横、ラインナップが、サイクロンジョーカー、ヒートメタル、ルナトリガー、ラビットタンクスパークリング、クローズ、オーズですね。そして裏面はこうです。さあ、お前の罪を数えろ。です。はい。いいね。はい、まず、はい、サイクロンジョーカーから開けていきます。はい。ピューン、ラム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 ねー、ピョン。おーおーおお、あ、袋なんか封されてないんですけど、袋封されてないんですけど大丈夫ですかね。はあ、ここ塗装やばいね。とりあえずマスクつけてみましょうか。はいはい、こちらが触覚になります。ガンダムを思い出させるようなベコってなってますね。この辺も気になるね。気にしだすともうキリがないって感じですけど、いやー、これはちょっと危ないんじゃないかな、やばいんじゃないかな。ちょっと
一応できました。はい、いろいろちょっと言いましたが、はい、サイクロンジョーカーです。はい、マスクがね、これね、ちょっとね、はい、ヒートメタル、これなんかおかしいな、袋に、袋がさ、なんか袋がさ、ちゃんとさ、封されてんのとされてないのがあって、ちょっとそれもおかしいよね。ちょっと愚痴っぽい動画になってしまいまして、すいません、申し訳ないです。ちょっとこれはね、あー、ちょっとね、やっぱ複眼に吹き付けの銀塗装がね、ちょっと入ってますね。ルナトリガー、この色好きなんですよ。はい、黄色とね、青のデザイン、この青がね、いいよね、かっこいいっすよね。ダブルはね、平成2期中で一番僕好きなんですよね、やっぱりね。皆さんはどうですか？平成2期だったらどれが好きですか？平成1期はね、僕龍騎なんですよね、龍騎、仮面ライダー龍騎。 CSM がもう予約終了してますが、僕はもう一時予約したんで、はい、ルナトリガーです。はい、ルナトリガー、どんどん開けよう。はい、仮面ライダービルド、ラビットタンクスパークリングですね。シュワッと弾ける。はい、俺たちが信じた思いは幻なんかじゃない。ブラッドスタークと戦った時に言った言葉ですよね。記憶喪失にされて、お前は俺に作られた偽善者ヒーローなんだよみたいな感じで言われたんですよね。はい、その時に俺たちが信じた思いは幻なんかじゃないって言いましたよね。はい、おお、これか、お、すごいね、かっこいいね。おお、ギザギザ感半端ないね、ギザギザ感がね、このトゲトゲしさいいですね。ちょっと汚れみたいのがまたやっぱりね、あるんだよな。あの汚れっぽいものがあったり、ここにあったりするんですよね。はい、ちょっとそこが残念だな。ちょっと愚痴動画になってしまいまして申し訳ないです。はい、今の俺は負ける気がしねえ。バンジョー龍が、はい、出ましたよ、バンジョー龍が出ました。はい、うわー、かっこいいね、かっこいいね。龍のね、あの顔ですよね、龍、バンジョー龍がの龍ですよ。はい、かっこいいっすね、これはいいっすよ。うん、マスカーワールド、マスク自体の出来はいいよね、マスク自体の出来はいいけど、製品自体にちょっと問題ありって感じですね、今回ね。そこがちょっと残念、惜しいね。今の俺は負ける気がしねえ、かっこいい、うん、いいね。オーズです。はい。裏面には、例えば、ストーン。さあ、いつからかわかんないですけど、なんか、食玩のラムネはもう廃止になるらしいですね。はい。O が3つで、オーズですね。はい。こちら、サイクロンジョーカーです。はい。サイクロンとジョーカー。マットな黒ですね、ここがね。マットな黒。で、ここのね、サイクロン部分はね、メタリック塗装ですね。クリスタルのね、複眼。そしてクリスタルのマスクのね、真ん中の、ここもクリスタルですよね。触覚もね、メタリックなシルバー。はい。真ん中のラインもシルバー。はい。かっこいいね。ヒートトリガー。はい。こちらもね、メタリックです。両方メタリックなね、色使いですよね。はい。メタリックレッドにメタリックシルバー。はい。そしてこちら、ルナトリガーですね。うん。かっこいい。こちらも両方ともメタリックなブルーとイエロー。はい。いいデザインですよね。本当にね。ラビットタンクスパークリング。トゲトゲしさとね、その、シュワシュワ感。泡ですね。泡の部分がね、ここに。施されてて、通常フォームと比べてみましょうか。はい、はい、こちら仮面ライダービルド、ラビットタンクとラビットタンクスパークリングですね。はい、2種類比べるとね、一目瞭然ですがね。はい、やっぱトゲトゲしさがやっぱりありますよね、こっちのがね。なかなかのデザインですよね。クローズです。かっこいい。今の俺は負ける気がしねえ。
いいですね。ドラゴン、ドラゴンのね部分ですね。こう顔がねついてます。ドラゴンの顔が、はい。クロス Z って書いてクローズと読みますね。はい、特徴的ですね。ここなんかパカッと開きそうな感じの開閉式の感じになってますよね。はい、ここがね、旧マスコレ版のねこちらオーズですね。オーズ、そしてマスカーワールド版のオーズ、見た感じさほど色の違いなさそうですが、こっちのマスコレの方が濃い色が、このダイヤ部分がクリスタル、こっちはマスカーワールドの方がクリスタルになってますね。はい、こちらはねマスコレの方はね通常の同じ塗装のやり方ですね。はいはい、というわけでね、マスカーワールドのね発光台座に乗せてみました。はい、ダブルとオーズですね。はい、では光らせてみましょう。いきます。キャーン、いいね。キラーン、おいいね、かっこいい。やっぱね、あ、消灯させない方がいいかもしれないね。照明は照明落とさずに光らせた方がいいかもしれないですね。こちらね、はい、かっこいいですね。あ、でも光の漏れがあるね、やっぱりね。漏れが気になるね、ちょっとね。ダブルの光の漏れがちょっと気になるね。漏れてるね、ちょっとここら辺がね。画面を切り替えたいと思います。いきます、せーの。はい、というわけで、マスカーワールド第5弾を開封してみました。いかがでしたでしょうか。僕個人的に思ったのはやっぱりね、塗装がちょっとね今回甘いんじゃないかなと思ったんで。というわけでね、はい、仮面ライダージオウもね展開がねちょっと読めない展開ですよね。ほんと面白そうなお話なんで、ジオウ期待しております。はい、そんな感じで、はい、というわけで次回もまた見てくださいね。グッバイ。こんにちは、チャクチャンネルです。こんにちは、チャンネル登録してね。こんにちは、タケチャンネルです。こんにちは、コメントも待っています。